はい、この動画では折り紙で鶴を作る方法をご紹介します。折り紙といえば鶴と言っていいほど、世界中に知られているスタンダードな存在なんですけれども、実は箸置きとしても使うことができて、とても食卓がぐっと華やかになるんですね。わかりやすくお伝えしていきますので、ぜひやってみてください。はい、では早速作っていきます。10センチ四方の折り紙をご用意ください。はい、まず最初に三角に折っていきます。さらに三角に折っていきます。はい、中を開いて今度は四角く折っていきます。反対も同様に中を開いて四角く折ります。中を開いて手前の角を基準に、右斜め下の辺を中心の線に合わせて折ります。反対側も同様に手前の頂点を決めたら、左斜め下のラインを中心のラインに合わせて折っていきます。この作業はちょっと難しいかもしれませんけれども、ぜひ頑張ってみてください。裏返して反対側も同様に頂点を決めて、中心のラインに向かって左右内側に折っていきます。はい、こんな感じです。今度はさらに細く中心の線に向かって内側に折っていきます。裏返して同じように左右のラインを中心のラインに合わせるように折っていきます。はい、そうしましたらページをめくるように一つめくってあげます。さらにめくってあげて、このような形になります。はい、下の長い部分を上に折り上げます。裏返して同じように折り上げていきます。先ほどと同じように、右から左にページをめくるように、さらに反対側もめくるようにしてあげて、このような形になります。
あとは、先を曲げて尖らせてあげて鶴の顔を作ってあげます。開いてあげれば、鶴の完成になります。箸を置いてあげると折り鶴の箸置きの完成です。ぜひゆっくりやれば難しくありませんし、このやり方を覚えておくといろんな場面で役立つと思います。ぜひやってみてください。今日は最後まで見ていただきましてありがとうございました。